今の感染者の増大、増えていく傾向が仮に続いていくようですと、何らかの形で自主的な休業要請のようなこともしなくてはならない場面が出てくると思います。昨日までの1週間に東京新宿区で確認された夜の繁華街の関係者の感染は250人以上に上っています。対策会議では感染予防に必要なチェックリストの確認や店で感染者が出た時の対応などを話し合っています。新宿区では職員らが20日から2日間で歌舞伎町にあるおよそ300店舗を訪問し感染予防の徹底を呼びかける方針です。